てるんや。つけたんです。さすがです。感じですかね。え、嘘。ビール。テントの中入れると本当に大きいね。大きいね。よくさ、なんだっけ、YouTube でプレビューしてた人さ、あんなちっちゃいテントに入れられたね。その下何入れるの？その下ってこの空洞埋めなくていいの？埋めなくていいと思ってたけど。そうなんだ。破れてる。本当だ。銀のガス。いかがですか？ご感想は？床で寝るよりいいと思う。よかったです。じゃーん。道ネクター。ちょっと一回これ出してみようかな。出せるのかな。そこはどうだ。ああ、焦げてるね。まあまあ上出来なんじゃないでしょうか。ということで戻します。あ、戻すの。うん。では。あ、結構硬い。うわ。それカリカリにしてる方ですね。そうだね。焦げてる方が。でも美味しくできてると思う。甘さ控えめ。まあ足りてないですか。
うんせいああ、どうすればいい？弱気ですげえついた。30分後に雨が止みますって。30分後に火消えてそう。開けてみてください。